笹本彩子君。皆さん、おはようございます。日本共産党の笹本彩子でございます。今回2項目について質問をいたします。よろしくお願いいたします。1項目目、八代市政治倫理条例に対する市長の考え方について、甘利明前経済再生大臣の政治と金をめぐって大きな問題となっています。本市においては八代市政治倫理条例第3条で、議員及び市長等は次に掲げる政治倫理基準を遵守しなければならないとし、市が行う許可、認可、または請負い、その他の契約に関し、特定の企業、団体等のために有利な取り計らいをしないこと、次に政治活動に関し、企業、団体などから寄付などを受けないものとし、その後、その後援団体についても同様とするとしています。現在、本市では環境センター建設、本庁舎移転問題など、重要な公共事業が準備されています。こうした時だけに、公共事業の発注者である市長が改めて政治倫理条例を踏まえた姿勢を取ることが求められています。1点目、政治倫理条例に対し市長はどのような認識を持っておられますか、伺います。2項目目、八代市健康保険税条例の一部改正について、国民健康保険税は社会保険とは異なり、事業主負担がなく、歴史的に国の負担金も減り、高くて払えないという声が広がっています。そのため、多くの滞納者が生まれ、国民皆保険制度の根幹を揺るがす事態が生まれています。国立社会保障人口問題研究所の生活と支え合いに関する調査、2013年では、過去1年間に必要な医療機関に受診できなかった人が 14.2% いると報道されています。つまり、国保問題は市民の命に関わる問題です。本市の国保世帯の内訳を見ると、全体の国保世帯は 22,125 世帯、そのうち所得100万円以下の世帯は 14,585 世帯 65.6%、 さらにその中で所得33万円以下の世帯が 9,748 世帯 44% に及んでいます。本議会には年14,000円、平均 9.2% の値上げが提案されていますが、問題はこうした貧困世帯に新たにこれだけの負担を求めていいのかが問われます。これまで本市は法定減免以上の減免を平成25年より実施してきました。これは貧困世帯の重税感を少しでも軽くする政策として評価できるものです。しかし今回、国保世帯の約7割を占める所得100万円以下の世帯に平均9.2% の負担増を求めることは、自治体が果たさなければならない貧困対策に逆行する施策だと考えます。そこで伺います。1点目、今回の国保世帯の約7割を占める所得100万円以下の世帯にどれだけの負担増になるのですか。合わせて、なぜ多くの低所得者を抱える国保世帯にこれだけの負担増を求めるのですか。その理由をお尋ねいたします。2点目、次に市民生活の影響として、所得階層別滞納状況、
資格証、短期証交付す、差し押さえ件数について伺います。次に八代市国民健康保険財政問題について、皆さんのテーブルに届いています。この資料は議長の許しを得たものです。その資料に基づいてお尋ねしてまいります。平成25年、26年度が単年度5億1000万円、9億5000万円の赤字になったから、平成27年度は2億2000万円の赤字が見込まれ、平成28年度も5億円の赤字が見込まれる。そのため、税率改定割合を 10% とし、28年度も5億円の赤字見込みを単年度収支として2億1000万円に縮減するということになっています。つまり、平成28年度5億円の赤字見込みが前提となっている提案です。あくまで見込みです。見込みというのは外れることがあるのです。本当に平成28年度5億円の赤字の見込みが正確な数字かどうか十分に検討される必要があると考えます。そこで伺います。3点目。決算委員会での説明によると、平成26年度普通調整交付金の過少申請で収入減となり、この過少申請が26年度の単年度赤字の原因の一つであることは認められています。平成27年度中に新たに交付を受け取るとありますが、過少申請の額はいかほどで、国庫会計に収入として計上されたのですか。また、私の調査では、国民連合会積立金の処分に伴う保険者返還について、県から自治体へ1月末日に返還されるとありますが、八代市への返還額はいかほどで、いつ返還されたのですか。合わせてお伺いします。壇上での質問はこれで終わり、再質問は質問席にて行わせていただきます。よろしくお願いします。市長、中村博夫君。おはようございます。笹本議員から八代市政治倫理条例に対する私の考え方についてのお尋ねでございます。八代市政治倫理条例は、市議会議員並びに市長等の政治倫理に関する基本となる事項を定めたものでございます。その中で、議員及び市長等の政治倫理基準を明記した第3条については、当然遵守するべきものと認識しております。私自身、市長就任以降も法に抵触するような寄付は一切いただいておりませんし、今後もいただくようなことはございません。以上、答弁とさせていただきます。以上。笹本佐恵子君。ただいま。市長就任後、一切いただいておりませんし、今後もいただく考えはありませんと答弁いただきました。公共事業の発注者である市長としては、極めて当然な答弁です。政治倫理条例では、企業とともに団体による寄付も受けないことを明記し、市長とともに後援団体についても同様としています。私が調べたところ、平成26年度には、中村博夫後援会は、新生八代の会という政治団体から寄付を受けていることが明らかとなりました。
私は市長就任後の中村博夫後援会の平成25年、26年の政治資金収支報告書を調べてみました。平成26年度の政治資金収支報告書を見て、私は気になるところがありました。新生八代の会という政治団体が平成26年4月4日、50万円をはじめ、10回にわたって総計405万円の寄付を中村博夫後援会に行っています。この新生八代の会とはどんな団体なのか、次は実は県の選挙管理委員会に政治資金収支報告書が提出されています。その報告書を見ると、代表者は笹波義輝氏で、太陽開発の代表者です。会計責任者は中山秀明氏で、中山建設の代表者です。私は本市の平成26年度の1億5000万円以下の工事契約について調べてみました。その中に、笹波義輝氏を代表とする太陽開発の工事契約が1件で237万6千円、中山秀明氏を代表とする株式会社中山建設の工事契約が3件で合計33万4800円となっています。そこで伺います。中村博夫後援会が政治団体新生八代の会から405万円の寄付を受け取っていることをお認めになりますか。お伺いします。市長中村博夫君。私の後援会が政治団体で、やります新生八代の会から寄与をもらっているかとのお尋ねでございますが、まあ、ご指摘の寄与については政治資金規正法に基づいて収支報告書を提出しているとおりでございます。笹本紗友子君、はい、市長就任後、中村博夫後援会が政治団体新生八代の会から405万円の寄付を受け取ったということはお認めになりました。そこでお尋ねします。公共事業の受注業者が代表や会計責任者を務める政治団体新生八代の会から中村博夫後援会が405万円の寄付を受け取ることは政治倫理条例第3条に明らかに反するとは思いませんか。お伺いします。市長中村博夫君。お答えいたします。確かに本市の政治倫理条例第3条では市長や議員個人のほか後援団体も寄付を受けることを制限する旨を定めて、ございます。まあ、政治活動に関する寄付について定めた政治資金規正法においては政治団体から後援団体等への寄付は認められているところでございます。まあ、本市条例におきましては同期政法の趣旨と同様であると理解しております。まあ、ご指摘の寄付につきましては、政治資金規正法に沿って適正に処理されたものでございまして、重ねて申し上げますけれども、政治的、道義的批判を受けるような性質のものではなく、法や条例に抵触するような寄付でもございません。と以上答弁とさせていただきます。笹本紗友子君。はい、
私が政治倫理条例上問題がありと指摘するのは、公共事業の発注者である市長が公共事業の受注業者から寄付を受け取るような関係が問題だと言っているのです。新生八代の会という政治団体とは、八代市における公共事業の受注業者と代表と受注業者を代表と会計責任者にしています。これからも新生八代の会からの寄付を受け取るということになれば、金の力で有利な取り計らいをしたのではないかという疑惑を持たれることになります。中村博夫後援会と新生八代の会の関係について指摘しておきたいことがあります。政治資金収支報告書によると、中村博夫後援会と新生八代の会の主たる事務所の所在地はいずれも八代市朝日中央通り 6-6 朝日中央ビル2階で、電話番号も同じです。また中村博夫後援会の会計責任者と新生八代の会の事務担当者は同じ人です。公共事業の発注者である市長が、後援団体が受注業者を代表や会計責任者とする政治団体から寄付を受け取ることは、市民から見て誤解を招くものであり、けじめある態度を取ることを強く求めます。政治倫理条例3条2項では、議員または市長等は政治倫理基準に反する行為があるとの疑惑を持たれたときは、自ら誠実な態度を持って疑惑の解明に当たるとともに、その責任を明らかにするよう努めなければならないとしています。そのことを強く求めておきます。次、国報をお願いします。上田健康福祉部長。おはようございます。里本議員ご質問の八代市国民健康保険税条例の一部改正についてお答えいたします。昨日の堀口議員、一昨日の松永議員に答弁いたしました内容と一部重複する部分もあるかと思いますが、ご了承いただきたいと思います。まずお尋ねの1点目、所得100万円以下の世帯の負担増につきましては、今回の国庫税改定に伴う改定前後の平均税額を所得階層ごとに比較した例を挙げますと、所得33万円以下の世帯は改定前税額26,763円に対して、改定後が29,871円となり、3,108円、率にして 11.61% の増加でございます。所得40万円を超え50万円以下の世帯は6,244円、 11.85% の増。所得90万円を超え100万円以下の世帯は14,258円、 10.86% の増となっております。次に、なぜ国庫加入者に負担を求めるのかとのお尋ねでございますが、国庫事業は被保険者の医療を保障し福祉を増進するために対象となる被保険者の保険税等、特定の収入を財源として被保険者の保険給付など特定の支出に充てるべき事業である観点から、一般会計と区分して特別会計となっておりますので、第一義的には被保険者の負担の見直しを検討せざるを得ないものと考えられます。しかしながら、今回加入者のご負担の増加について慎重に検討した結果、応納分、つまり所得割の税率のみの改定とし、応益分である均等割、平等割の税額を据え置きましたのは、 0.5 割の軽減上乗せの廃止、法定の7割、5割、2割の軽減割合に戻すことによる低所得世帯の負担増加に配慮したものでございます。
被保険者の皆様には何卒ご理解いただきますようお願い申し上げます。続きましてご質問の2点目、市民生活への影響についてでございますが、まず所得階層別の滞納状況は平成26年度実績で滞納者数4720名、金額にして約3億円ほどでございます。その構成比を見てみますと、未申告を含む所得0円から所得200万円まででは人数ベースで全体の約 89%、 金額ベースで約 78% を占めております。次に資格証明書短期被保険者証の交付状況でございますが、各年度の8月1日付の一斉更新時で申し上げますと、平成26年度が資格証明書272世帯379人で、短期被保険者証が1839世帯3631人、平成27年度では資格証明書が272世帯313人、短期被保険者証が1904世帯3658人となっております。次に滞納処分の差し押さえの状況を申し上げます。平成26年度実績で不動産4件、預貯金49件、その他40件の計93件、平成27年度は2月現在で不動産49件、預貯金140件、その他13件の計202件となっております。次にご質問の3点目、八代市国民健康保険財政の問題点についてでございますが、まずお尋ねの調整交付金の過少申請につきましては、ご案内のとおり平成26年度決算にかかる決算審査特別委員会で普通調整交付金約2億円が過少申請となっていることをご報告申し上げました。これにつきましては大変申し訳なく思っております。この過少申請分は平成27年度の国の特別調整交付金において前年度過少申請分としてすでに交付申請済みでございます。決定及び交付時期につきましては年度末に通知される見込みでございます。続いて熊本県国民健康保険団体連合会の保険者返還金についてでございますが、これは国保連合会の積立金の処分に伴い平成25年度以前の5年間分について審査支払いの件数に応じて各保険者に返還されたものでございます。本支分につきましては約1億2600万円が1月29日に納入されたところでございます。以上お答えといたします。笹本紗友子君。今の答弁を聞いて私が危惧しているところがあります。新たな負担増によって新たな滞納者が増えるということです。具体的に紹介します。平成26年度国保税所得階層別滞納状況を見ますと、所得0から50万円以下の方が561名、50万から100万円の方が773名、平成26年度滞納者は全体で4720人、国保加入者に占める割合は 21.3% に及んでいます。そこでお尋ねします。低所得者に負担増を強いても国保税の収入増にはつながらず、増えるのは滞納者だけという認識は持っていますか。お尋ねします。議長。上田健康福祉部長。はい、自責から指定します。全くないとは言い切れませんが、現段階では収納率に影響を及ぼすとは考えておりません。はい、笹本紗友子君。値上げによって滞納者が増えるということは否定されませんでした。私の調査では、国は収納率 89% 以上、91% 未満の場合には、
調整交付金の減額率を 5% と定めています。 86% 以上 89% 未満の場合は 7% の減額率となっています。八代市の現在の収納率は 93% ですから、あと 2% 以上滞納者が増えれば減額率 5% となってしまうことを指摘しておきます。所得33万円は1ヶ月わずか3万円で生活している方々で、100円の負担でも悩みながら生活している人が9748世帯もおられます。今回の値上げで新たに負担増を強いるということになるのです。そこでお伺いします。再質問に、所得850万円以上、平均月平均70万円以上の所得の世帯は474世帯となっています。今回の値上げでこれらの世帯にどれだけの負担増があるのですか、お尋ねいたします。上田健康福祉部長。はい、実績を失礼します。お尋ねの所得850万円以上の階層での改定による負担増加についてでございますが、国保税には地方税法において課税限度額が定められており、平成27年度現在で介護分を含めて85万円でございます。世帯の算出税額がこの限度額を超過する場合、そこで頭打ちとなり、限度額がその世帯の税額となり、そうした限度額超過世帯については税率引上げ等の影響を受けないということになります。従いまして議員お尋ねの所得850万円超の階層についても負担増の影響を受けないこととなります。以上お答えといたします。はい、笹本佐恵子君。はい、つまり今の答弁によると、今回の値上げで所得850万円以上の方には負担増は全くないということが明らかになりました。今回の値上げによって高額所得の人々には負担増は全くない。一方、負担増を求められるのは多くの低所得者です。こんな不公平な税負担で良いのでしょうか。平成26年度の過少申告額は、資料をご覧ください。過少申請額は2億円であり、この2億円は平成28年3月末まで交付されることが明らかとなりました。この2億円は皆さんにお配りした資料には明記されていません。連合会からの保険者返還金も1億2600万円あり、1月29日に収入となったことが明らかとなりました。この数字も資料には明記されておりません。平成28年の赤字が5億円という数字が示されたのは、昨年12月の議会文教福祉委員会にでした。今年の1月末に県から先ほど言いました返還金1億2600万円の新たな収入が出てきたことになり、平成28年赤字の5億円から2億円と1億2600万円を差し引くと、赤字見込みは1億7400万円となり、28年の5億円の赤字見込みが正確かどうか疑問が持たれます。しかも2億円の過少申請は行政上のミスであり、それを保険税値上げの理由にすることはできません。そこで質問いたします。この資料では一般会計からの法定外クレについて触れられています。八代氏は法定外クレを行っていますか。また全県的にはどれだけの自治体が行い、
その額はいかほどでしょうか、お尋ねいたします。議長。上田健康福祉部長。はい、実績より失礼します。お尋ねの法定外繰り入れの状況についてでございますが、本市国保特別会計においては、現在一般会計からの繰り入れはルール分のみで、法定外の繰り入れは行っておりません。県下14市の状況を平成26年度決算時で申し上げますと、14市中9市が法定外繰り入れを行っており、その金額は合計して約40億円でございます。平成27年度においては年度途中のため詳細は判明しませんが、同程度の状況となると思っております。以上お答えといたします。笹本紗友子君。はい、県内では14市中9市が法定外繰り入れを行っています。私の調査では平成27年度は10市に増えているということです。本市も法定外繰り入れを行って低所得者の新たな負担増は避けるという政策判断をすべきではないでしょうか。人吉市では保険者返還金を財源にして保険税の引き上げを産学議会に提案されております。以上で私の一般質問を終わらせていただきます。ありがとうございました。